どうもリオです。タン、今日は赤羽に来たんですけど、ちょっとゆるゆる動画になると思うんですが、行ってみたかったお店に2軒行っていきたいと思うので、よかったら見てください。ではお店紹介スタート。鶏皮も180円でこの量で、柚子パセリもちゃんとついてるし、おからも130円、これちょっと食べちゃったんですけど、もうちょっとありました。で、お金はなんか1年ごとに出すタイプのねやつなんで、机に置いといた方がいいかもしれないです。マグロ、これで130円。そしてチャーシューも来ました。おお、じゃーん、チャーシューで、これ赤字だったんですよ。で、これで160円。でも結構しっかりしてる、味染みてそう系な、辛子もついてて、レバホルモン、想像と違った。なんかまあ揚げてあると思わなかった。これで220円。人の多さによってまだ2杯目ですが、レバホルモン、レバホルモンいただきます。うまい。なんか味付けが濃い、めちゃめちゃ。なんだろう、衣の味付いてんのかな。うん、冷たい、やば、うまっ。いただきます。あー、少ない。うん、3切れで130円。いいよね、おつまみとしては。ちなみにワインとかもあるからね、お酒の種類が半端ない。デカデカでございます。
めちゃめちゃ柔らかい。うまっ。リピート2回目の。お店行ってきました。いこいさんは駅から出て右側の方にあるんですけど、もつ焼きのんきさんはね左側にあるんですよ。なんでちょっとなんかもうこういう感じになるんですけど、行きたかったところ行けてよかったんです。バイバイ。今日はもう帰ります。